けご。ご指導にありがとうございます。来ちゃったじゃん横浜っていう感じですよねちょっと噛んでますけど、明神さんには、以前にも全国授業で来させてもらったことがあるんですけれど、その時にああそういえばこんな人来たなっていうのを覚えてるって人ありますか？誰もいない。あ、一人置いててた、二人だけ、あの時は1万弁苦笑でしたっけね。1万弁苦笑って言うとったんですよ、京都では。全国授業で、30分ぐらいお換気して次のお寺行ってまた30分ぐらいお換気してっていうパターンで行ってたんで、5時間もお換気するのみたいな感じで、って思ったんですけれど、それもって言っちゃったんですけど、そうも言ってられないので、来させていただいて、その時は精一杯お題目をお唱えをさせていただきました。先ほどご紹介いただいてまして、集会の時にですね、なんかいろいろありまして、もう一体何なんだよみたいな感じで来ましてね、そういうこともありましたね。スリランカじゃないネパール行ったことも言われてしまったので、もう言うことがないんですけど、大体僕が思ったのはですね、ネパールの平和大黙祷でお題目をお唱えをさせていただいた時に、本当に不思議な感覚ですよね。山のちょうどてっぺんというか、上に大きなお題目が塔が立っていてね、そこでお換金をさせていただくと、もう空に浮かんでるような感じがするわけですよね。まさに本門八本の国空への訪問で、仏様がそこでご訪問されてるかのような、とそんな不思議な感覚を感じましたですね。本当にありがたいなというふうに思いました。毎日がカレーというのがね、ちょっとこのあれだったんですけど、ただ日本の場合はね、カレーは次の日カレーうどんになるんですよ。関西はそうなんですけど、関東は違いますか？カレーそばなのかな。次の日カレーうどん食べないですか？食べない。文化の違いですね、これ。だいたい次の日はカレーうどんになるんです。お昼にね。でまた違う感じでこう入るわけですけれども。毎日ね、朝カレー、昼カレー、晩カレーでしょ。ネパールであれば。それがずっと続くわけですからね。美味しかったんですけれどもね。そんなこと言うとこうなんか悪いようになっちゃいますから。本当にいいところでございました。ありがとうございます。今日は何をね、させてもらおうかなと思っていたんです。で本当に悩んで昨日の晩1時頃までまだごそごそやっておりまして、まだ半分未完成みたいなご訪問ですけれどもちょっとやっていきたいなというふうに、思います。一応このモニターがありますので、モニターにちょっと頼っていきたいなというふうに思います。それではご訪問を拝見させていただきます。ご教化に己神を祈ることかと思いしに、人を助くるそれが信心、己神を祈ることかと思いしに、人を助くるそれが信心。誰か言うてますね、外でもね。ご教科ここに書かせていただいてます。この上の句ね、何をおっしゃっているでしょうか。
局長さん何をおっしゃってると思うんですか。おの神を祈ることかと思いしねってね、これ何を言うてありますか。え、突然ご指名ありがとうございます。はい、はい、我が身を祈っているのかと思って今いますけれども、あ、その後に正解の方に続くんです。さすがですね、さすが明神さん、よかった、ありがとうございます。素晴らしい。そうなんです。これ自分の幸せを願うこと、自分の幸せを願うことをが信心だと思っていたけれどもということをこの上の句でおっしゃっているわけですよね。では下の句は、あ、行き過ぎましたね。え、これで次、あれあれ、下の句どこ行ったんですか。あれれ、おかしいな。下の句ね、人を助くるそれが信心、これは何を言っているでしょうか。誰に当てたのかな。あ、じゃあそこであのお監禁係をしていただいている方はもう代表でございますので、じゃああのそちら今そちら、はい、お願いします。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。あ、じゃあ座ったままで失礼させていただきます。織田と申します。はい、よろしくお願いします。します。これ、おの神を祈るかと思うし、これちゃいますよ、神の句やから。下の句。人を助くる、それが信心。これは何を言っているか。自分のことも大切だけれども、うん、人に、人を助けるということが、うん、ご信心ということだと思います。そうですよね。もうね、なんで飛んじゃったんですかね、これ、本当に。おかしなことを。まあ、2条ですよね。今このこれいきまして、こっちの方がなくなってますもんね。あれ寝てたからどっか行ってもたまいな。うん、2条の説明します。2条っていうのはあの前言ったら上の句の人ですよね。自分のことを、自分の幸せを願う人ね。二つの乗り物と書いて二条というふうに言います。聞いたことありますか。二条って聞いたことあります。なんかこうだんだんこう反応が薄くなってきて二条、あ、書いてますようにね、声を聞いて修行する人を声聞者、まあ声聞と言います。声を聞く、うん、声を聞くね。そしてあの縁覚者、縁覚、縁によって悟る人、かっこ独覚、一人で悟る人とも言いますけれど、まずこの声聞っていうのはあの舎利弗尊者とか木蓮尊者とか迦叶尊者とか阿難尊者といった仏様のお弟子、直弟子の方々ですね。仏様のご訪問を聞いて聴聞をして修行をするという人、まあ、ですからあのちょっとこう真面目なタイプ、これあの真面目なタイプをこう表現してるんですよ。これ昨日どういうふりしようかなんでこう書いてあるから、眼鏡を上下に首を横に振るってこう書いてますからね。ええ、真面目なタイプがこの声聞ですね。まあ言ったらそういうイメージですよ。ええ、で円覚っていう人は縁によって悟る、一人で悟る、だから独覚とも言うんですけどね。例えば明神寺さんはもう桜でも超有名でしょ。全国からみんな桜見に来ますもんね。桜祭りでね、桜が春、桜が満開になりました。やがて、まあ、葉桜になりました。秋になり冬を迎えるとその桜の葉っぱも落ちていきますよね。でもあの最後の一葉みたいなもんですよ。そういう、あ、もう全部散ってしもうだなっていうふうに思いますよね、見てる人はね。だからそういう
自然の事象の変化を感じてね、自分自身で自分自身の人生も、ああもう今は秋やな、冬も近いな、人生の終わりも近いなっていうようなことを感じる、つまり無常ということを理解をする人ですから、まあこのこれももうあれに入ってますよ、フリーにね、頭のいい天才肌の人、書いてなかったかな、これ書いて、書いてますよね、書いてますか、ほらもうどんどんおかしなことになっていってますよ、出てきたやんここに、ほらね、人を助けることが信心って言うてた、で上部五代下下主上ね、人を助ける、もうあんまちょっと分からなくなって言いましたね、はい、要するに円覚っていう人は真面目なタイプの二条の中でも、その声を聞いて修行をするという人よりも自分で悟ることができる人やから、まあ、天才肌の人っていうイメージ、僕はそういうイメージを持ってるんですね、ひらめくわけですよ、あそうやとか、あれを見てあそうやって思って、まあ、自分自身と照らし合わす人、うん、ですけれど今言いました二条というものも正門城円覚城も、まあ、悟りを開きたい、良くなりたいという人たちですよね、つまりね、仏弟子なんですよ、仏教徒なわけですよね、なんかどういくんか分からなくなってきましたね、これ行き過ぎですね、はい、でまあ、今より良くなりたいと思って修行をする人ですけれども、二条根性という言葉があるように、自分の修行でまだとどまっている人なので、人を助けたいとはまだ、助けないといけないとはまだ思えていないというか、神の句の人なんですよ、小野神を祈ることかと思いしにという修行の仕方をしている人が二条であって、人を助くるそれが信心にまだなってないんですけど、ならんといかんよっていう話ですよね。でもう次いきますよ、僕はもうどこ行ってるか分からなくなってますからね、人のために生きると幸せになれる5つの理由っていうのを、ご信心の方向からじゃなくて、ちょっと別の方向からこれを見ていきたいなっていうふうに思うんですね、うん、ここから先はちゃんとなってることを僕は願いますよ、はい、人のために生きると味方が増えるから、その前に5つ読んどこうから、1が人のために生きると味方が増える、だから人のために尽くせる人にならなダメだ、親切は自分に返ってくるから、結局自分によくなるわけだから、人によくしましょう、菩薩となりましょう、人のためを、人を助ける人になりましょう、三つには人が喜ぶといい気分になれるから、まあ、ちょっと自己満足的なイメージに見えるかもわからないけどちょっと違いますね。四つ目が自分が欲しいものは人から与えられるものだから、自分が欲しいと思っているものはみんな人がくれるものなんです、後で説明しますね。5つ目が他者の存在があって初めて幸せになれるからということなんですけれど、で1つ目人のために生きると味方が増えるからというのは、人のために行動できる人にはここに書いてありますが味方がたくさんできる、なぜなら人は自分のために努力や工夫をしてもらえると感動したり相手に信頼感を抱いたりするから、だから人のために生きると味方が自然と増えていきますよ。このデール・カーネギーっていう人は、人々は自分のために相手が時間と労力を費やして何かをしてくれるとその気遣いに感動するものだ、この人はわざわざそこまでしてくれたのかという気持ちになるからであるというふうに、まあ、自己啓発本の、まあ、言ったらもう親玉みたいな人ですね、そういうことを言ってありますね。
人のために生きると、みんな一緒に読みますよ、いいですか、ほんまにそうですねだけ一緒に言ってください。人のために生きると味方が増える、三杯、ほんまにそうですねということですね。これあのあれですわ、あれのあれですね。2番目、親切は自分に返ってくるから、幸せは他人にね伝染するんです、だから自分が他人にした親切もやはり巡り巡って巡って巡って自分に返ってくる。カリフォルニア大学のジェームス・ H ・ファウラーという人と、ハーバード大学のニコラス・ A ・クリスタキスという人が2008年にまとめた社会的ネットワークにおける幸福の動的拡散という論文があるんだそうです。読んでませんよ僕あるっていう話。そこには幸せは人から人へ伝播していくっていうことが結論付けられてるんですね。なんせこれね20年かけてあのこのことを研究したんじゃないんですよ本当は。副産物として出てきたもんですけどね。幸福度が高い人の近所に住む人や知人は同じように幸福度が高い。しかし知人が幸福の場合、自分の幸福度も 15% 上昇する。知人の知人が幸せだった場合も幸福度は 8% 上昇するっていう、そういう実験結果が出てるんですよ。この知人の知人がいうのはちょっと怪しいけどね、友達の友達ってもう見たこともない人でもそれが幸せ伝わってきてるんだっていうんですね。身近な人が幸せになるほど自分の幸せ幸福度もアップする。だから反対に言ったら、自分が他人にした親切は巡り巡って自分に返ってくるということができる。この最後まだ一緒に言いますからね他人にした親切は巡り巡って自分に返ってくる。情けは人のためならず、三杯、ほんまにそうですねありがとうございます。3番目、人が喜ぶと良い気分になれるから、いい気分になれるから。人に喜んでもらうと嬉しいと感じるのは、これね、性格がいい人だけじゃないんですよ。意地悪ばあさんみたいな人でもやっぱりありがとうって言ってもらえると嬉しい。実は他者に与える喜びというのは人間の本能だと言われてるんですね。実際にアメリカで行われた実験では、他人に親切にした人の幸福感が高まったという結果が出ております。このアメリカのこれ心理学者、ソニア・リボ・ミュアスキー、ちょっと下噛みそうですけど、学生さんに週に1日だけ5つの親切をすること言うて、こう実験をしたんですね。すると、もう親切にするっていう、まあ単純なことですよ、何も難しいことじゃない。でも親切にした側が幸せになったっていうことなんですね。この本に書いてありますね。親切にすると幸福感が高まるという結果は、国や文化、年齢が違っても共通しているというふうにこの人は言ってます。だから人のためになることっていうのは幸せそのものなんですよ。人が喜ぶといい気分になれる、三杯、ほんまにそうですね。そうなんです。だんだん飽きてきましたね。4番目、自分が欲しいものは人から与えられるものだから。この本読んだことありますか。夢を叶えるぞシリーズ、もう5冊出てます。1から始まって4まで行って、今度0が出た、0番が最近0番が出たんです。もう本屋さんにね平積みにされてるんですよ、この水野啓也っていう人、この人水野啓也っていう人、めっちゃおもろい人です。この人会ったことないけどね なんでこんな本書くようになったか言ったらね、自分モテたかったからなんですよ。モテたいがために
大学で、その何て言うのかな、遊ぶサークルあるでしょ、遊ぶサークル、遊ぶためだけのサークル、なんか飲み会したりとか合コンしたりとかするサークルを作って自分でやってたんですって。大学入ってすぐに一番モテそうな人の元に行って友達になって、イケてる先輩からいろんなことを学ぼうとして、でも結局モテなかったらしいですけどね。で、この象さん、ガネーシャって言いますね、インドのヒンズー教の神さんですね、青い人です、この人。ところがね、この水野啓也さんの夢を叶える像では大阪弁で喋るんですよ、この像が。いや、読んだことあるっていう人います？ちなみに一人だけですか、二人、読んでください、めっちゃおもろいから。こう言ってますよ、自分らはお金も名声も地位も名誉も自分で手に入れると思うてるかもわからんけど、ちゃうで、むしろ逆やで。お金は他人がお前にくれるもんやろ、名声は他人がお前を認めてくれたからくれるもんやろ、全部他人がお前に与えてくれるもんなんや、こういうふうに言ってるんですね。人間には欲しくてもなかなか手に入らないものがたくさんある。お金が欲しい、評価が欲しい、尊敬されたい、人気者になりたいとか愛されたい、でもそれは全て人がそう認めてくれなければ得られないもんだ、だから人からくれるもんだろう。ということは、人を大切にできる人はお金も人気も愛も自然に集まってくる。理由は今も言ったように、全部自分が欲しいものは周りからいただくもんだからだっていうことになります。評価してくれるのは周りの人たち、自分が欲しいものは人から与えられるものです。三、はい、ほんまにほんまですね、ちょっと変えてみました。他者の存在があって初めて幸せになれるから。他人の存在ってそんなに大切？一人でも幸せって感じられるよな、とも思いませんか？この認知科学者の苫米地秀人さんという人は、幸せっていうものは他者の存在があって初めて生まれるものであって、一人で感じるのは心地よさで、幸せとは区別されるもんだっていうふうに言うてはるんですね。この人ものすごく派手な格好してありますよね、全部こんな写真ですね、この人の。一人では心地いいと思うだけなのですが、相手がいたり家族がいたりすることで幸せを実感できるようになります。人が幸せを感じるときには必ず周囲に別の人間が存在をします。だから幸せを共有するのが大切なのではなく、喜ばしい出来事を他人と共有することで幸せを感じるのです。だからこそ人間は一人では生きられないのです。まあ、その心地よさと幸せっていうその違いは何かっていうのは、まあ、例えばこのコーヒーを飲む場面で考えてみるとよくわかるんだ。一人でおいしいコーヒーを落ち着いたところで、静かなところでこういただく、こう至福のひととき、ああ幸せやなって思うけど、幸せっていうよりそれは心地がいいなっていうことなんだそうですよ。でそれを、まあ、好きな人と一緒においしいコーヒーを飲んだら幸せやなって思うんですって。理解できました？あんまりできへんから心地よさと幸せは違う、まあ、これは深い話ですよね。でもだから自分だけじゃなくて他人との関わりによって人は幸せにも不幸せにもなるんやということができますよね。言っちゃいました、はい、いうことなんです。でこの五教化ですよ、己が身を祈ることかと思いしに人を助くる、それが、まあ、信心ということですけれど、
今この人のために生きると味方が増えるとか、親切は自分に返ってくるとか、人が喜ぶといい気分になれるとか、自分が欲しいものは他人から与えられるもの、他者の存在があって初めて幸せになれる。これはまあ、非常に似てますよね、この五教化にの、まあ、論旨というか似てると思うんですよね、でも全然突拍子もないことが出てきましたけど、誠のお弟子旦那を増やそうというのが今年の愚蔵局から発信されている、まあ、テーマなんですよね。で、誠のお弟子旦那を増やそうというのはイコール菩薩業のできる人を増やそうということですから、人のために何かできるそういう人を増やしていこうということを、まあ、言っているということになりますね。はい、これ出てきました、桜祭り。桜祭りってこう書いてあるんですけど、桜咲いてる？ちょっと咲いてんな。サンキューさんでしたっけ？はい、サンキューさん。サンキューさんの体重はね、スイカ39個分なんですよ。知ってますか？そう書いてありました。この、まあ、明神寺さんが生きた仏教、生きたお寺いうのを実践しておられるのは、やっぱり人を助ける、人を幸せにする菩薩業ということですよね。これも非常に大事なことで、今日の五教化もまたそのものだっていうふうに言えますよね。人を助ける、幸せにする、人を助ければ、人が幸せになれば自分も幸せになれるということですね。だから自分の身の幸せを願う人から菩薩となって、人と一緒に喜べる人間、そういう人が誠のお弟子旦那であり、菩薩なんですよということになります。この五教化は松代幼稚信用学という御指南書の中に出てまいります。まあ、もう一つ出てくるんですけど、もう2回出てくるんですけど、お題には信心ということ、あ、これちなみに僕の顔ですね。信心ということ、うーんってこう言っても、信心ということと書かれてこの五教化をお書きになっています。そして凡夫の思いと逆さまなることを悟せ、つまり自分がご利益いただきたいとか、病気治してほしいとか、商売繁盛になりたいとか、まあ、いろんな自分自身のご利益をもらうっていうことをが信心だと思ってたけど、それは反対やったっていうことを悟しなさいとこうおっしゃって、二条根性は打獄の根源なりとおっしゃっています。二条根性というのは先ほど言いました、同じ仏弟子であっても真面目に修行をして、あるいはいろんなことをひらめいて頭がよくて、なんかすごいことができる人であっても、それが自分のためだけであったのであれば、本当の信心、信仰じゃない、仏教じゃない、生きた仏教にはなってないということなんですよね。ですから本当の幸せを願うなら、自分のみの幸せを願う信心から一段ご信心の階段を上ってください。だからお参りするということでも、何とかして自分がお参りしてご利益いただかなって思ってお参りするんでも、自分だけがご利益いただかなじゃなくって、じゃあ人も連れて、人もこういうこと困っておられるから一緒にお参りしてご利益いただきましょうとか、すべてご信心を一段上がっていくっていうこと、人のためにする、そういうご信心に階段を上っていくいうことが、まあ、大事だということを言っておられるのが、まあ、この五教化ですよということになります。まあ、今日はよく分かってもらえたかどうか分かりませんが、また今後ともよろしくお願いいたします。今日はありがとうございました。ご教化に己神を祈ることかと思いしに、人を助くるそれが信心。
本門八本書現状行書伝本人下主の南無妙法蓮華経。